エンジェル隊はホッコリーで休暇か。他のクルーが修理やら何やらで大変な時に僕たちだけ休暇ってことだよな。あ、みんなだ。まあ何やってんだろう。すごいのだ。何話してるの。あ、白波さん、今チューの話をしてたのだ。チュー？キスのことですわ。キス？なんでまた。なんでだったかな。お前たちが私に恋愛経験を聞いてきたのがきっかけだ。そういえばそうでしたわね。カズヤはどうなのだ。はい、どうってチューなのだ。したことあるのだ。まあどうなんでしょう。僕はまだですよ。でデザートの勉強で忙しかったし、周りに女の子も少なかったし。なんでだらしねえの。それじゃあアニスはどうなのさ。俺はそんなことには興味ねえのさ。ってことはアニスだってないってことだろ。まあな。なんだい、アニスだってだらしないじゃんか。だいたいアニスにキスするやつなんているわけないよ。ああ、なんだって。なんだよ。そうさ、俺はな。ちょっとされるくらいならな。奪ってやるのさ。おめえのファーストキス、俺がいただいてやろうか。おお、まあまあ見事の足払いだ。ちょっとアニス黙ってろ。吐息がやめた。もう惜しかったのだ。いってあと5ミリだったな。俺の唇はな、心の底まで奪った後に釣りとしてくれてやるのさ。カズヤじゃ釣りは出ねえ。親分かっこいいのだ。まあな。残念でしたわね、カズヤさん。なんだどうせ僕はお安いですよ。なんだよ、怒んなよ。ちょっとしたジョークじゃねえか。なんなら本当にしてやろうか。うるさい、アニストなんかしたくないや。へえ、なら誰としてんだ。そんなの、そりゃみんな魅力的だけど。はあ？おい、こいつエンジェル隊の中から選ぼうとしてんぞ。あら、え？教えるのだ。ちょっとそれは、いや、そんなの興味ないですよね、リリーさん。いや、ぜひ聞いてみたいところだな。誰なのだ。誰なのですか。誰なのだ。誰なのかな。カズヤ白波少尉、至急ブリッジまでお願いします。呼ばれちゃったよ。行かなくちゃ。それじゃあまた。あ、こら待て。で、参ったな。でもキスか、やっぱり好きなことだよな。何考えてんだ僕は。ダメ、いかん、そんなこと考えちゃいかんぞ。白波少尉、入ります。あら、顔が赤いわよ。いや、いかんです、そんなこと考えてません。そんなこと。いや、なんでもないです。大丈夫。大丈夫です、問題ありません。そう、とにかくマイヤーズ司令がオフィスで待ってるわ。わかりました。白波です。ああ、入ってよ。失礼します。やあ、カズヤ。ご用でしょうか。まあね、一つ教えてほしいことがあるんだ。はい、何でしょう。カズヤはさ、ええ、
誰が好きなんだい？は、はい？だ、誰が好き？うん、誰なのかな？質問の意味がわかりません。いやだからさ、エンジェル隊の中で誰が好きなのかなって。なんでそんなこと。はあ、まさかさっきの見てたんですか？ん？さっき？何のこと？ですから、ピロティでの、その…ピロティ？何の話してんの？いや、何でもありません。変なやつだな。すいません。とにかくさ、これはとても大切なことなんだ。教えてよ、ね。誰が好きかってことですか？そんなのわかりませんよ。第一、どう大切なんですか？全然意味がわかりません。あ、ごまかしちゃダメだな。俺は誰が好きかって聞いてるのに。そりゃそうですけど、いくらなんでも唐突です。ちゃんと順序立てて説明してください。もうそんなことはどうでもいいんだってば。それじゃあ聞くけどさ、みんな美人だろ？ええ、そうだよね。こう言っちゃなんだけど、まさに粒揃いだ。性格だってみんないいよね。そうですね、異論はありません。そう、そんな美女のその2、男一人で数週間、そんな状況下で気になる子がいないなんて言わせないぞ。いるんでしょ、愛しの君が。ほらほら、言っちゃいなよ。楽になるよ。そりゃ。ん？何？まあ、いないことも ないですけど。ほら見ろ。俺だってそうだったしな。え？あ、いや、なんでもない。まあいいや、誰が好きかは今は聞かないでおこう。それじゃあ、ちょっとおせっかいを焼かせてもらうからね。おせっかい？うん、これは命令じゃない。そこんところは覚えておいてよ。ええ。はい、これ。何ですか、これは。愛だ。あ、愛？いや、アイテムだ。あ、はあ。ほら、これは君にあげるんだ。受け取って。どうも。ほっこり全施設共通スペシャリティパス？そうだ。これがあればほっこりのどんな施設、どんなイベントでも最優先で楽しめる。もちろん無料でだ。2時間待ちの観覧車だろうが、予約でいっぱいの高級ホテルだろうが、お構いなしにその場で利用できる優れものさ。どうだい？すごいだろ？すごいものであることはよくわかりましたが、これでどうしろと？まあ待って、おせっかいの仕上げがあるんだ。エンジェル隊員は至急自室に戻ること。追って指示やるまで待機せよ。以上。はい、これで準備 OK。 準備？鈍いやつだな。わかんないのかい？申し訳ありません。もう、まったく。カズヤ、白波少尉。はい。君には異中のエンジェルがいる。そしてエンジェルは全員が自室で待機中だ。さらにルクシオルはノイエ屈指の高級リゾートに到着するところ。そして君はそのスペシャリティパスを持っている。お膳立ては整ってるじゃないか。お膳立て？いいかい、さっきも言った通り、これは命令でも何でもない。だからこの後君がどう行動しようが俺は一切感知しないよ。エンジェルたちの待機は1時間後に解除する。それまでによーく考えて行動してみてくれ。以上だ。以上だ。はい。以上だ。下がってよし。はい、失礼しました。駆け足。はい。まったく。ほっこりのスペシャリティパスか。マイヤーズ司令ははっきりと言わなかったけど、誰かを誘えってことだよね、これは。
タクトより白波少尉。はい。やあ、カズヤ。司令、どうしたんですか？いやあ、さっき言い忘れたことがあってね。渡したスペシャリティパスだけど、もちろんペアで使えるよ。あ、はい。まあそれだけさ。それじゃね。ペアで、やっぱりエンジェルを誘えってことだ。ん？このパス、ペアどころか人数無制限って書いてあるぞ。わあ、すごい。無制限か。確かに気になる子はいるけど、特別ってほどでもないんだよな。やっぱり誘うのはやめておこう。半端な気持ちじゃ相手にも失礼だしな。それがいい。白波からマイヤーズ司令。ん？どうしたの？司令、いろいろと気を使っていただいたんですけど、申し訳ありません。待機を解除してください。ありゃ。確かに司令のおっしゃる通り気になる子はいます。デパートシップに行った時もすごく楽しかったんですが、でもこの休暇を一緒に過ごしたいと思うほどではないんです。そうか、仕方ないな。いろいろと気を使っていただいて恐縮です。ああ、気にしないで。ではそのパスなんだけど。あ、お返しに上がります。いや、エンジェルのみんなに渡してあげてよ。休暇をより楽しめるだろうからね。なるほど、わかりました。それじゃあ待機を解除してカズヤの部屋に行くよう指示するよ。はい、お願いします。了解。スペシャリティパスか。誰かを誘ってたら一体どんな休暇になったんだろうな。緊急事態発生。え？エンジェル隊が大至急白波少尉の自室に向かうように。な、え、え、あ、あっと、あ、パスを落とした。どこだ。え、ないぞ。え、白波さん、桜庭ですけど、どうしたのだ。大丈夫ですの？おい、早く開けろよ。緊急だ、私の剣で切り開くか。あー、ま、待て待て待って、今開けます。白波さん、緊急事態の概要を述べよ。寝てるのだ。まあ、何やってんだ。うぐ、なんか落ちてる。あ、パスか。こんなところに。おい、早く起きろよ。何があったんだよ。はい、これ。なんだこれ。ほっこり全施設共通スペシャリティパス。え、なんだよ、知ってんのか。ほっこり全域において速攻で効果を発揮する伝説のアイテムだ。どんな施設イベントだろうと予約の必要もなく、人数無制限で無料利用できると言われている。何？おい、カズヤ、これをどうしろってんだ。司令からみんなにプレゼント。マジ？マジ。すごい、やったのだ。休暇がより楽しみになりましたわね。粋な計らいだな。これがあればどんなもんでも。どんなものでも。どんなものでも。どんなものでも。ものでもなのだ。おい、どんなことに使うか相談しようぜ。いいですね。ではティーラウンジにでも参りましょう。レッツゴーなのだ。意義はない。ナノナノは美味しいものいっぱい食べたいのだ。私はスパに行ってみたい。素敵なホテルに泊まりたいです。バ
バカ、何でもタダなんだぜ。もっと有効に利用しねえとな。まあこういう時は慎重ですのね。おう、あ、こういう時は。何考えてんだ司令は。カズヤ、いいのか？残念ですわ。本当に行かれないんですか、ほっこり。うん、みんなで楽しんできてよ。言われなくてもがっつり楽しませてもらう。なのだ。では出発するですね。カズヤ、お土産買ってくるのだ。頼むよ。気が変わったら合流してくださいね。はい、留守中よろしく頼む。了解。それでは行ってきます。行ってらっしゃい。むひゅー、なんでもタラタラ。よう、カズヤ。あれ、教官。聞いたよ、ホッコリに行かないんだって。ええ、どうしてもそんな気にはなれなくて。教えたろ、休むのも仕事のうちだよ。はい、それも承知の上です。そうかい、なら仕方ないね。お前さんが自分で決めたことだ。もう何も言わないよ。すいません。おいおい、謝るなって。あ、そっか、すいませんって。ありゃ。さて、お客さんも乗り込んだようだし、出発するかね。え、ひょっとして教官が操縦するんですか。ああ、ちょいとセルダールに行くのさ。ホッコリーはその途中だからね、ついでに送ってやんだよ。セルダールへは何しに。何、野暮用さ。野暮用ですか。とにかくみんなをよろしくお願いします。ああ、任せな。おいでな。お気をつけて。おう、お前さんも頑張んだよ。はい。行っちゃった。とりあえず部屋に戻ろう。白波さん。え、カズヤだけど、どうしたの。すみません、私部屋に鍵をかけるの忘れちゃって。あ、そうなんだ。ロックをお願いしてもいいですか。構わないけど、カードキーは。ごめんなさい、持ってきちゃってるんです。それじゃあパスワードロックか。はい、それでお願いします。パスワードは休暇から戻った時に教えてください。うん、わかった。あ、でもパスワードを設定するには部屋に入ることになるけど。問題ありません。でも詮索は厳禁ですよ。あははは、了解。ではよろしくお願いします。リコって少しそそっかしいところがあるよな。留守中の女の子の部屋に入るなんて、やっぱなんか緊張しちゃうな。お邪魔します。わあ、ここがリコの部屋。へえ、これはリコとミルフィーさんだ。エンジェル隊に入った時のかな。リコ、元気そうにホッコリに向かったけど、お姉さんのあんな姿を見たんだ。きっと気になってるんだろうな。せっかくセルダールもホルテ教官も解放されたっていうのに。セルダール解放戦、すごい戦いだった。マジーク艦隊はボロボロ、この船も決していい状態じゃない。この先ベレルとの戦いは避けられないだろうし、ちょっと
不安だな。とタクトから白波少尉。はい、白波です。なんだいなんだい、エンジェルを誘わないどころかホッコリーにも行かないんだって。ええ。どうしてだい、せっかくの休暇なのに。やっぱり復旧作業で大変なこんな時に遊ぶっていうのが。どうも。おいおい、君はエンジェル隊なんだよ。はい、分かっています。休むのが仕事のうちだってことも。でもどうしてもそんな気になれないんです。そうか、なら仕方ない。それでどうすんのこれから。いや、別に何も予定はないんですけどね。そうか、ならさ。はい。館内の各部署でも手伝ってみたら。手伝いですか。そうそう、そんな性格なんだから、どうせじっとしてらんないでしょ。まあそうですね。それに君の場合、一人でいるとネガティブ思考になるからな。よくわかっていらっしゃる。気も紛れると思うからさ、とにかくやってみなよ、ね。わかりました。決まり。決行日は明日だ。ブリッジから下4フロア内の各部署に俺から連絡を入れておく。順番は好きに決めていいから頑張ってみて。はい、了解です。それじゃね。ちょっと強引だけど、僕に気を使ってくれてるんだな。おっと、いつまでもここにいるのはまずいですよ。パスワード設定、パスワード設定。よし、ロックっと。任務完了。明日は館内の手伝いか。よし、頑張るぞ。ってことで早めに寝よう。Yeah.